ちは。こんにちは。先週、はい、豊さん の、ね、チームメイトでもあった、はい、あの屋敷かなめさんがいらっしゃって、ちょうどベストナイン の、はい、あの動画をアップして、はいはい、屋敷さんが名手の一人に、そのベストナインの一人に高木守道さんを挙げていたんですけど、ね、ちょうどその動画を上げたその日だったですね、はい、17日午前に、急性心不全のためにお亡くなりになったというニュースが入ってきまして、これもまた本当にびっくりしたと言いますか、突然で。いや、びっくりしましたよ、はい、びっくりしたし、うん、あのやっぱこう思い出っていうのは回想されるじゃない、はい、でやっぱ同じ姓で高木ということで、はい、同じセカンドで、うん、よく間違えられたんだよね。あ、そうだったんですね。あの高木ですって言ったら、うん、あ、森内さんですかとか、はい、いや、豊かですみたいな、はい、で最初やっぱ悔しくて、うん、やっぱ森内さんの名前の方がそれはもう数百倍っていうか、はい、あの先に行ってて、うん、あ、豊かって言われるように、あ、豊さんですかって言われるように、はい、まあ一人なんかそういうことで目標にした人だったんだよね。あ、そうだったんですね、最初はね、はい、でやっぱ同じグラウンド、まあもちろん監督と選手だったけど、うん、俺が選手でね、で声をかけてくださって、はい、お前同じ高木でセカンドやってるんだったらお前頑張らないとなとか言われて、はい、ああ頑張りますとか言って、はい、で森美さん の、あのプレースタイルっていうのはおぼろげながら多少覚えてるぐらいで、はい、そんなに鮮明には覚えてないのね、うん、でもいい選手だっていうのは知っていて、で俺が横浜を、まあ、クビになると、うん、でその時に中日からも声をかけてくださったのね。あ、そうなんですね、それで直接電話をいただいたのよ。はい、お前どうするんだと、はい、いやまだちょっと分かりませんと、うん、でお前も俺もその時35だったかな、うん、だから君ももういい大人なんだからうちに絶対来てほしいとは言わないと、うん、君の判断で、野球人生を全うしてもらえればいいと、はい、ただうちはあの迎え入れる体制だけは整えておくからその時は遠慮なく言ってくれと、はい、だからその時は大沢さんがすごく、はい、取りたいって言ってくれて、うん、お前がいないとダメなんだとか言われて、なんかまあそっちの日本ハムの方に行っちゃったんだけど、はい、でも今思えば高木さんって人をすごく尊重してくれてるというか、うん、まあそういう方だったですよね。だからそれがなんかなくなったって言った時に、まあ多少の縁だけどもあった人だなと思ってすごく悲しい思いを、まあ、しましたね、はい、あの時に声をかけてくださった、直に電話をしてくださったっていうのもね、うん、それで何よりもさ、じゃあ今の立場で選手が宙ぶらりになってて俺がどういうふうに声をかけるかって言ったら君の判断でって俺も言うかなと思ったの。うん、うん、それは自由にしなさいみたいな、はい、君が判断しなさいって、うん、そう確かに俺も欲しいけども、うん、君の判断でいいよってまあ言うんだろうなと思う。なんかそこに高木守道さんのもなんか優しさというかあったかさがあったね、うんうん、あの選択肢を与えてくださるというか、うん、もうまた器の大きさだったりとか、そうだね、うん、まあ渋い人だったよね。あ、そうなんですね、うん、でもお茶目なところもあってね。あ、割とそうなんですか、うん、笑うと可愛い人だったし。あ、そうなんですね、うん、私はあの中日 の、あの最後に監督をされた時のイメージだったので、うん、なんかまあでも怖いというよりかは、うん、なんかこうベンチでこうじっと見てっていう、そうだね、うん、印象がありますけれどもね、うんうん、また名選手がね一人、そうですね、一人去っていくという寂しい、まあ、悲しい動画にはなりましたけども、はい、ね、あのまあ、本当に冥福を祈るしかないというね、はいはい、ご冥福をお祈りしたいと思います。